リントとか作る。ではそれではすみません、お待たせいたしました。始めさせていただきます。改めまして紅茶のもろ手にお越しいただいてありがとうございます。続いての曲からは、ちょっと日本の曲も演奏したいなと思います。松任谷由実さんの「春よ来い」。
けで